皆さんこんにちは、レックス専任講師の澤井です。択一式健康保険法本試験解説講義入ってきます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、それではですね、早速なんですけども、問題の方皆さんはご自身のね問題用意していただければいいかと思います。では問いの1番から入っていきたいと思います。健康保険全体的にはですね、まあまあ毎年こんなもんかなという感じのイメージでしたよね。はい、では行きたいと思います。問いの1番です。健康保険法誤っているものはどれかということですね。はい、まず A からいきますと、全国健康保険協会の常勤役員は厚生労働大臣の承認を受けた時を除き、営利を目的とする団体の役員となり、または自ら営利事業に従事してはならないと。はい、で、ここそうなんですけども、通常ここまでの条文を確認している方はいないので、多分クエスチョンマークですよね、これね。はい、そして先に進むと、小規模で財政の急迫している健康保険組合が合併して設立される地域型健康保険組合は、合併前の健康保険組合の設立事業所が同一の都道府県内であれば、企業を、業種を超えた合併も認められている。はい、そうですよね。地域型健康保険組合というのは同一の都道府県がクリアされてばいいんだから、これは多分丸だよね。それから C に行きます。任意継続被保険者の保険料の徴収にかかる業務。はい、任意継続被保険者の保険料の徴収ですよね。で、保険者が全国健康保険協会の場合は厚生労働大臣が行いと。はい、ここが×だっていうのははっきりしてますね。はい、この保険料の徴収はそもそも厚生労働大臣なんだけども、任継だけは協会ですね。任継だけは協会ですね。はい、なのでこれはっきり×なので、ここで A がわからないとしても C は絶対×ですね。どう考えても C が絶対×ということで、判断がつくのではないでしょうかというところですね。はい、あとはちょっと見てみると、でですね、健康保険組合が解散により消滅した場合、全国健康保険協会が消滅した健康保険の権利義務を承継。これも完全に丸ですね。だから最後いいですね。全国健康保険協会は市町村に対し政令で定めるところにより日雇い特例被保険者の保険にかかる保険者の事務のうち、全国保険協会が行うものの一部を委託することができる。これも、ね、過去問にもありますし、ここちょっと意表をついているので知っておいてくださいよというね、私もお話をしますので知っている方多かったのではないでしょうかと。はい、ということで答えが誤り C ですね。で、問いの2番ですね。正しいものはどれかというところです。はい、ではいきますと、被保険者は被保険者またはその扶養者が被扶養者が40歳に達したことにより介護保険の2号被保険者に該当するに至ったときは、遅滞なく所定の届出を記載した届書きを、事業主を経由して、日本年金機構に届出なければならないと書いてありますが、これは×ですね。どうでしょう、40歳に達した経験のある方、経験がある方とない方ね、2通りだと思うんですけれども、多分自分は届けてないよね。そんな風に覚えたと思っていただければよかったと思います。はい、これは届けでありませんので、はい、×ということになります。では B ですね。健康保険の標準報酬は、1級の5万8000円から47級ですね。はい、これは違いますよね。これはですね、ゴーヤ1、2、3級磯地、ゴーヤ1、2、3級磯地ということなので50級ですよね。×です。から C ですね。被保険者と届け出をしていないが事実上の婚姻関係と同様の事情にある、配偶者の兄で、被保険者とは別の世帯に属しているが、被保険者により生計を維持する者は被扶養者と、なることができると。はい、事実上の婚姻関係と同様の事情にある、配偶者と。はい、この場合は子と父母だけですよね。親とそれから子だけですよね。事実婚の相手方の子と父母だけなので兄はないですよね。よってこれも×ということになりますね。はい、そうしますと今度は D のところですね。 D です。被保険者の兄姉は主として
被保険者により生計を維持している場合であっても同一世帯でなければ被扶養者とはならないと。×ですね、はい、これ改正ポイントで主として生計維持だけでなるということですね。そうすると残りがいいが怪しいということになりますよね。任意継続被保険者に関する保険料の納付期日は初めて納付すべき保険料を除いてはその月の、まあ、ここ10日とされていると。任意継続被保険者が初めて納付すべき保険料を除き、はい、除いてますね、保険料納付期日までに納めたかった場合は納付の遅延について正当な理由があると保険者が認めた時を除き、その翌日に任意継続被保険者の資格を喪失すると。はい、ということで、まあ、E が正しいということですね。E が正しいということですね。この通りですね。任期は10日までに払わない場合は翌日喪失で正しいですね。はい、ということで今度は問いの3番ですね。問いの3番は、まあ、誤っているものはどれかということでですね、いきたいと思います。まず、まあ、A からですね。はい、傷病手当金の額の算定において原則として傷病手当金の支給を始める日の属する月以降の算定、以前の直近の継続した12ヶ月間の、まあ、各月の標準報酬月額、被保険者が、現に属する保険者等により定められたものに限るの平均額を用いるが、その12ヶ月間において被保険者が現に属する保険者が干渉する健康保険の任意継続被保険者である期間も含まれるときは、当該任意継続被保険者である期間の標準報酬月額も、まあ、当該平均額に算定に用いることとしていると。はい、まあ、これ正しいんです。知ってる方と知ってない方、まあ、いらっしゃると思うんですね。あの昨年ねちょっと改正がかかったときに、まあ、通達等で出ているんですけれども、そうしますね、まあ、これは、まあ規則ですね。規則で出てるんですね。で、まあ、今の会社とね、今の会社とここで取得をしましたということですね。ではすぐに怪我をしたような場合、これが前が、まあ、任意継続被保険者ですね。任意継続被保険者、まあ、略して任継ですね。はい、ということで、まあ、この以前12ヶ月が、まあ、このかぶっちゃってるような場合ですね。12ヶ月が、取得前にかぶっちゃってるような場合、はい、これが、まあ、協会同士とか同じ、まあ、健康保険組合の、まあ、任期と同じ健康保険組合の任期ってあまりないかと思うんですけども、はい、まあ、特に協会の場合は協会の任意継続被保険者と取得後も協会ということは大いにあり得るわけで、その場合は、まあ、この任期の時代のこの部分も用いるということで丸ですね。から B ですね。はい、被保険者が死亡したとき被保険者の、まあ、高額療養費の請求に用いる権利は被保険者の相続人が有するが、診療日の属する月の翌月の1日から、まあ、2年を経過したとき事項により消滅する。なお診療費の自己負担分は診療日の属する月に、支払い済みのものとすると。はい、ということでこれも丸ですね。この高額療養費の事項は絶対出るよという注意ポイントですよね。はい、だから、まあ、事項の問題なんです。しかも、まあ、あのこの健康保険の場合は未支給のっていうのはありませんので、もう相続人がということで、まあ、それも知っていなければいけないというところで、まあ、2つ聞いてきてるわけですね。翌月の初日が、まあ、原則的な事項の起算日2年ですね。2年はいいですね。それから C のところですね。健康保険組合は規約で定めるところにより被保険者が、まあ、保険医療機関または保険薬局に支払った一部負担金の一部を付加金として被保険者に払い戻すことができると。はい、ということでこれがちょっと難しかったな、まあどうだっけなと。で健康保険組合に入ってる方で実際にですね、こういった恩恵を受けてる方はああそうだよねってすぐ分かるんですけれども、はい、まあ一応丸というね話になってくるということですね。はい、それから今度は、D の問題ですね。 D の問題ですね。はい、 D の問題、これはですね高額療養費の問題ですね。標準報酬月額が26万円で、はい、被扶養者がともに72歳、と70歳以上の高額療養費ですね。 A 病院で受けた外来が2万円、で B 病院で受けた外来が1万円である時の高額療養費の額なんですけども、はい、まず A 病院で2万円ですから2万円引くですね。それから、高額療養費の
はい、標準、まあ、限度額ですね、1万2000円と、1、10、100、1000万と、はい。ということで、まあ、1万2000円が自己負担の限度なので、戻りが8000円ということですね。そして今度、まあ、1万円ですので、1万円は1万2000円に満たないので、はい。ということは、ここは対象外ということになりますので、8000円と、1万8000円と書いてあるから、これが×なんだよというところになりますということですね。はい、そして最後 E の選択肢もね見ておきましょうか。はい、E の選択肢、保健医療機関保健薬局の指定は病院もしくは診療所または薬局の開設者の申請により厚生労働大臣が行い、指定の日から記算して、ここですね、6年を、まあ、経過したときは、まあ、その、まあ、効力を失うと、はい、ということですね。結局、まあ、答えとしては高額療養費のところでしたということになります。はい、ということで次問いの4番に入っていきたいと思います。問いの4番です。組み合わせ問題ですね。正しいものの組み合わせはどれかというものですね。はい、では見ていきたいと思います。はい、ではまず A から、介護保険料率は各年度において保険者が納付すべき介護保険、介護納付金、日雇い特例被保険者にかかるものを除くの額、全国健康保険協会が勧奨する健康保険においては、まあ、所定の国庫補助額を控除した額を当該年度における、まあ、当該保険者が勧奨する、まあ、介護保険第2号被保険者である被保険者の総報酬額の、総額の見込み額で除して得た率を基準として、まあ、保険者が定める。なお本文において特定被保険者に関する介護保険料率の算定の特例を考慮する必要はないと、はい、ということで、まあ、要は条文をそのままコピーしたんですね、これね、問題文として。で、まあ、何かあってはいけないと、後で突っ込まれないように、ね、特定被保険者の、ね、考慮する必要ないまで入れてるので、まあ、丸っぽいですよね。ただし文章が長いので、まあ、丸なんだけれども、まあ、確定するには早いかなというところですよね。だから今度いいです。被保険者にかかる療養の給付は同一の傷病について、まあ、介護保険法の規定によりこれに相当する給付を受けることができるときは健康保険の、まあ、給付を行わないと、はい、これは介護保険優先での原則になりますので、まあ、この通りということですね。一応仮に丸、確定できなくても仮に丸は入りますよね。からうですね。健康保険事業の事務の執行に要する費用について国庫は全国健康保険協会に対して毎年度予算の範囲内において負担しているが、健康保険組合に対しては、まあ、負担を行っていないと、はい、事務の執行については行っていますので、うは完全に×だと、はい、まあ、こんなふうに判断はできるのではないかと思いますね。はい、そして今度は A ですね。事業主は被保険者にかかる4分の3未満短時間労働者に該当するか否かの、まあ、区別の変更があったときは当該事実があった日から、まあ、10日以内にと書いてあるんですけども、はい、これ変ですよね。健康保険で10日っていうのはおかしいなということね。これが5日なので、まあ、絵も×だろうと、はい、で、まあね、例えばこの時点で、まあ、ちょっとね見てみると、そうするとですよ、うが×から絵も×とということになると、もうね、うが×と絵が×でもう全部消えちゃうんですね。 B、C、D、E が消えますね。残りが、まあ、もうこの時点で、A というものしかないということになりますので、もうこの時点で確定しても大丈夫だと思うんですね。で、まあ、今日は解説なので、はい、もう一つですね、あいうえおということでですね、見ていきますけれども、はい、おのところ、前月から引き続き任意継続被保険者であるものが刑事施設に拘禁されたときは原則としてその月以降、はい、まあ、保険料徴収ないと、はい、これ×ですよね。任意継続被保険者と特例退職被保険者は、まあ、刑事施設に入っても、まあね、この、免除というのはありませんので×ということではっきりしてますから、おも絶対×だということですね。はい、ということで、まあ、答えは A ということでした。では今度は問いの5番ですね。はい、問いの5番です。誤っているものはどれかという問題ですね。では行きましょう。まずは被保険者が逃走泥酔著しい不業績によって給付を生じさせたとき、当該
給付事由にかかる保険給付はその、まあ、全部一部を、まあ、行わないことができると。はい、これはいいですね。全部一部行わないことができるということになります。はい、ということで、まあ、A は正しいですね。から B ですね。従業員が3人の任意適用事業所、はい、3人ですね。従業員と同じような仕事に、まあ、従事している個人事業所の事業主は健康保険の被保険者となることができると、はい、これが×ですね、はい、個人経営の事業主は社会保険のね、この、健康保険もしっかり厚生年金もなることができません。はい、だから個人事業主はなることができないから、まあ、B が×ですね。で、まあ、ここで×は確定しましたが C は改正ポイントですね。はい、厚生労働大臣は全国健康保険協会勧奨健康保険の適用事業所に係る、まあ、名称所在地特定適用事業所であるか否かの別をインターネットを利用して、まあ、講習の閲覧に影響する方法によって公表することができると。はい、これも丸ですね。から D、 移送費は被保険者が移送により健康保険法に基づく適切な療養を受けたこと、移送の原因である疾病、まあ、負傷により移動することが著しく困難であったこと、緊急その他やむを得なかったことのいずれにも該当する場合に支給され、通院などの一時的緊急的とは認められない場合については支給対象とされない。はい、この通りですね。それから最後 E ですね。厚生労働大臣は保険医療機関もしくは保険薬局の指定を行おうとするとき、もしくはその指定を取り消そうとするとき、または保険医もしくは保険薬剤師の登録を取り消そうとするとき、政令で定めるところにより地方社会保障審議会に諮問するものとされていると、はい、正しいんですけれども、ちょっとだけ、ね、注意ポイントなんですけれども、保険医療機関保険薬局は指定を行おうとするときですね。ここ指定を行おうとするとき、もしくは取り消そうとするとき、はい、それから保険医保険薬剤師は、はい、登録を取り消そうとするときだけ、つまり保険医療機関のところは指定を行おうとするときもあるし、取り消そうとするときも2つある。それに対して、はい、保険医保険薬剤師の場合は取り消そうとするときの1つの理由だけということになりますよね。これは、はい、ローカルルールなので地方ですよね、中央じゃないと、地方社会保険医療協議会ということになります。はい、では今度は問いの6番に入っていきたいと思います。問いの6番、誤っているものはどれかというところで、まあ、A から、ね、見ていきたいと思います。72歳の被保険者で指定訪問看護事業者から指定訪問看護を受けようとする者は、被保険者証に高齢受給者証を添えて当該指定訪問看護事業者に提出しなければならない。はい、確定できなくても、まあ、丸だよねっていうところまでは考えられるかと思うんですね。はい、それから今度は B の問題ですね。 B に入ってきます。はい、事業主は当該事業主が被保険者に対して支払うべき報酬額が保険料額に満たないため、保険料の一部のみを控除できた場合においては、当該控除できた額についてのみ、まあ、納付する、まあ、義務を負うと。はい、そうじゃないですね。別に控除できようができまいが全額払う義務があるんだということになりますので、はい、これが×ですね。まあ、ちょっと回答解説も移しますとこうですよね。はい、被保険者に対して支払った報酬から負担すべき保険料全額を控除の、ね、したか否かにかかわらず、これは全額を納付しなければならないということですね。まあ、通達にも出ているということですね。はい、でね、まあ、よく問題になるのはですね、例えば死傷病で、まあ、休んでるケースってありますよね。死傷病で休んでいるようなケースですね。で、お給料が無給の場合はじゃあ健康保険料どうなるんですかと。もう当然お給料が無給なんだから控除できないんだから、本人が負担すべき保険料は必ず本人から、まあ、これをね受領して、そして、まあ、会社負担分と合わせて必ず翌月末まで払うということですね。そうしないと本人だって健康保険今使って休んでますので、そこはきっちりした方がね、しないとまずいということですね。はい、では次ですよ。今度 C ですね。共に健康全国健康保険協会健康保険の被保険者である夫婦が、
はい、協働して、扶養しているものにかかる被扶養者の認定において被扶や少子や不扶養者とすべきものの、まあ、人数にかかわらず年間収入の多い方の扶養とすることを原則とするが、夫婦の年収が同程度であるときは被扶養者の地位の安定を図るため届出により主として生計を維持するものの被扶養者とすることができると。はい、ということで、まあ、これも知っておいていただくといいかな。正しいですね。から D ですね。50歳である一般被保険者は当該被保険者またはその被扶養者が介護保険第2号被保険者に該当しなくなったときは遅滞なく所定の事項を記載した届書を事業主を経由して厚生労働大臣または健康保険組合に届け出なければならないが、事業主の命により被保険者が外国に勤務することとなったためいずれの市町村特別区の区域内にも住所を有しなくなったとき、当該事業主は被保険者に代わってこの届書を厚生労働大臣または健康保険組合に届け出ることができると。はい、正しいですね。50歳ということはこれは、はい、どう考えてもこのですね、外国に行ったら介護保険じゃねなくなっちゃいますよということですね。介護の2号被保険者に該当しなくなったときは、はい、まあ、要はですね、介護保険というのは、まあ、市町村に、いる医療保険加入者ですから外国に行っちゃうと、まあ、それは、喪失になっちゃいますから、まあ、このような扱いになりますよということですね。正しいですね。最後いいですね。保険医の登録をした、はい、医師の開設した病院でかつ当該開設者である医師のみが診療に従事している場合は当該診療所は保険医療機関の指定があったものと、まあ、見なされる。なお当該診療所は65条3項4項に規定するいわゆる指定の拒否または一部の拒否に要件に該当しないものとする。はい、これもこの通りですね。丸ということです。はい、ということで、ここはね答えが、まあ、B ということになりました。では問いの7番に入っていきます。はい、問いの7番です。問いの7番は正しいものは、まあ、どれかという問題になってきます。では A からいきましょう。被保険者特定長期入院被保険者を除く以下本紙において同じが、保険医療機関である病院または診療所から食事療養を受けたときは保険者はその被保険者が当該病院診療所に支払うべき食事療養に要した費用について入院時食事療養費として被保険者に支給すべき額の限度において被保険者に代わり当該病院診療所に支払うことができる。この支払いがあったとき被保険者に対して入院時食事療養費の支給があったものとみなされると。はい、これはねまるで条文通りですね。これは条文なんですよ。だから長いし、まあ、どこにポイントがあるか分かりづらいんですね。でこのように条文そのもののコピーが出てきた場合は、はい、まあ、健康保険これで2本目ですけれども、まあ、とりあえず、まあ、正しいのかなという判断で他を当たるんですね。から B ですね。保険医療機関または保険薬局は、まあ、14日以上の予告期間を設けてその指定を辞退することは違いますね。これは1月以上ですね。ということでこれはまあまあ×でいいですね。それから C ですね。被保険者の被扶養者が指定訪問看護事業者から指定訪問看護を受けたとき被扶養者に対してその指定訪問看護に要した費用について、まあ、支給すると、はい、書いてありますけれどもこれはですね被保険者に対してですよね。家族の場合は被保険者に対してということですね。はい、だから条文上の表現と違います。被扶養者じゃない被保険者よってこれも×でですね。保険者は被保険者被保険者であったものが刑事施設労役上その他これに準ずる、施設に拘禁された場合被扶養者に関する保険給付を行うことができない。はい、×ですね。はい、本人は、まあ、確かに牢屋に入ってますけども家族は外にまだいますので家族の給付は行えますよね。それから、最後 E ですね。保険者は偽りその他、まあ、不正の行為によって保険給付を受けたものがあるときはそのものからその給付の価格の全部一部を徴収することができるが事業主が虚偽の報告証明をしその保険給付が行われたものであるときであっても保険者が徴収金を納付すべきことを命ずることができるのは保険給付を受けたものに対してのみであると。はい、ということで、
まあ、これもおかしいですよね。連帯責任が発生すれば徴収できますから×ということは、まず、まあ、仮に A を確定しておいて消去によって B から E までを、まあ、削除しつつ確定で A ということでよろしかったのではないでしょうか。問いの8番ですね。はい、問いの8番です。正しいものはどれかという問題ですね。では行きましょう。傷病手当金は被保険者が療養のため労務に服することができないときに支給されるが、この療養について療養の給付にかかる保険医の意見書を必要とするため自費診療で療養を受けた場合、傷病手当金が支給されないと、はい、なっているんですけども、これも傷病手当金の、まあ、結構古い通達を思い出していただくと、療養のため保険給付として受ける療養のために限らずそれ以外の療養も含むという通達を、まあ、思い出していただければ、まあ×なのかなと、まあ、分からない、確定できない場合も仮に×はつけられるのかなというふうに思いますよね。それから今度は B ですね。はい、 B です。全国健康保険協会勧奨健康保険の被保険者が適用事業所を退職したために被保険者の資格を喪失したと、その同月に他の適用事業所で就職したため組合勧奨健康保険の被保険者となった場合、はい、同一の病院で受けた療養の給付であってもそれぞれの勧奨者ごとに月の高額療養費の支給要件の判定が行われると、はい、ですから、まあ、ここは一つの月であれば、まあ、どっかですね病院に行っていると、治療に行っている、ところがこのあたりで転職がありましたというような話ですよね。でここが全国健康保険協会と協会憲法だったんですけども、はい、それが組合憲法になりましたと、はい、このような場合の高額療養費の計算については協会時代に同じ病院であっても、行った場合は協会、組合時代で行っている場合は組合の方でそれぞれやりますよということですね。はい、ということで、まあ、これ B がですねよろしいということになります。ということで、まあ、B が丸ということですね。はい、では今度は C ですね、見ていきたいと思います。 C は63歳の被保険者でそのものの、まあ、厚生労働省令で定めるところにより算定した収入の額が、まあ、520万円を超えるとき、その被扶養者で72歳のものにかかる健康保険の110条の2項第1号に定める家族療養費の給付割合は 70% であると、はい、ということでここは、はい、ここですね、8歳ということで、はい、そうしますとこれ70歳未満ですよね。70歳未満なんだからこのような場合に関して、はい、さらにこの人、まずね、ここです。この72歳の扶養がいると。70歳未満で72歳のものの扶養があるということになります。はい、このような場合については、72歳の被扶養者の家族療養費は 80% で構わないということになりますよね。でもしここが、はい、このね、68歳のものが、もし70歳以上のものであったならば、はいね、70歳以上のものであって、はい、まあ、これが、この一定以上所得者に該当しておりといったような話だとまたね展開が別になってきますということではありますよね。はい、では今度 D ですね。では傷病手当金の支給を受けるべきものが同一の傷病につき厚生年金保険による障害手当金の支給を受けることができるとき、傷病手当金の支給が調整され障害手当金の支給を受けることができるときは障害手当金が一時金としての支給であるため傷病手当金の支給は調整されない。これ×ですね。はい、これは調整されます。障害手当金というのは厚生年金の一時金が出たらその一時金に達すると仮定した額を超えるまで傷病手当金は支給調整がされてしまうので誤りですね。最後 E です。はい、資格喪失後の継続給付として傷病手当金の支給を受けていたものが被保険者資格の喪失から3ヶ月を経過した後に死亡したときは死亡日が
当該傷病手当金を受けなくなった日後3ヶ月以内であっても被保険者であったものにより、この生計を維持していたものであって埋葬を行う者が埋葬料の支給を受けることはできない、はい、これは3ヶ月以内であれば受けることができますので、まあ、罰ということですね。はい、では今度は問いの9番ですね。誤っているものの組み合わせということで、まあ、先に答えを言うとですね、9は C ということですね。で、まあ、A からいきますとですね、特定適用事業所とは、はい、まあ、いろいろ書いてあるんですけども、事業主が同一である1、2以上の事業所であって、1、2以上の適用事業所に使用される、ここですね、特定労働者の総数が500人を超えるということですね。だから A が正しいということになってきます。はい、それから今度は E ですね。特定適用事業所に使用される短時間労働者の年収が、はい、130万円未満の場合は被保険者になる、はい、違いますよね、はい、130万ではなくてこれは月8万8000円 ×12 をやってみればいいかなというところで、まあ、だいたい100、ですね、この8万8000円の12倍ですね、105万6000円、はい、ということで、まあ、罰ということになりますね。130万円ではないということですね。少なくても130万円じゃないというのは分かると思います。では特定適用事業所に使用される短時間労働者について、はい、健康保険法の3条1項第9号の規定によりその報酬が月額8万8000円未満である場合には被保険者となることができないかと、はい、で、書いてあるんですけども、まずね、うのところなんですけども、はい、で、うのところに関しましてはこれ罰ということですね。このあとですね、給料、これですね、俸給手当賞与その他いかなる名称であるかを問わず、まあ、受けるすべてのもの、はい、ここですね、そうじゃないんだと、これは、はい、まあね、少なくても賞与なんていうのは入らないよね、どう考えても。家族手当とかも入らないということで、はい、ここは罰ということですね。最低賃金法の、まあ、賃金と認められるもので考えてくださいということです。 A ですね。特定適用事業所において被保険者であった短時間労働者の標準報酬月額の定時決定ですね、はい、報酬の支払いの基礎となった標準報酬月額の随時改定は、はい、ここですね、まあ、11日未満である場合随時改定は継続して3ヶ月において各月とも報酬の支払い基礎日数が11日以上でなければ、まあ、その対象とされないと、はい、当然ここで A が丸なんだと分かってきますね。で、今度は最後 O ですね。特定適用事業所に使用される短時間労働者について1週間の所定労働時間が20時間未満であるもの、はい、それからタイムカードの確認を結果残業等を除いた、まあ、基本となる実際の労働時間が直近2ヶ月において、まあ、20時間以上である場合で、今後も同様の常用雇用が続くと見込まれるとき20時間以上であるとして、まあ、取り扱われると、はい、ということで、まあ、若干これもですね、悩んだ方も多かったのではないかと思うんですけれども、これが O が正しいということですね。はい、ということで、まあ、答えとしては C ですね。はい、したがって誤りがですね、はい、まあ、この I と U を誤りとするのが C ということなので、はい、C です。では今度最後ですね、まあ、10番ということになります。はい。では最後10番です。健康保険誤っているものはどれかと、被保険者が故意に保険給付を生じさせたときですね、はい、これは原則行わないです。ただ自殺未遂の場合に関しましては、はい、保険給付の、まあ、対象となるということなので、これでいいですね、丸ということですね。それから今度 B ですね。任意継続被保険者の標準報酬月額は原則として任意継続被保険者の資格を喪失した時の標準報酬月額と、または前年9月30日、ここはチェックポイントですね。で、最後ですね、はい、いずれか少ない方の額とすることができる、これが任期のメリットですね、少ない方の額、はい、よって B は合っています。ただ C ですね。前月から引き続き被保険者であり7月10日に賞与を30万円支給されたものがこの支給後である同月25日に退職し、同月26日に被保険者の資格を喪失した、事業主は賞与にかかる保険料を納付する義務はないと、はい、7月10日に賞与が出て25日に退職、はい、7月は退職月です。退職月の賞与は払う必要ありませんから、は
はい、ということで丸ですね。標準報酬月額デイ定時決定について、賃金計算の締め切り日が末日であって、その月の25日に賃金が支払い、前払い会社ですね、適用事業所において6月1日に被保険者の資格を取得したものについては、6月25日に支給される賃金を報酬月額として定時決定が行われるが、はい、ここですね、6月1日から7月1日までの間に資格を取得したものは定時決定は行わなかったので、ここが×ということになります。そして最後いいですね、全国健康保険協会勧奨健康保険の被保険者が報酬の一部を現物給与として受け取っている場合において、当該現物給与の標準価格が厚生労働大臣告示により改正されているとき、標準報酬月額の随時改定を行う要件である固定的賃金の変動に該当するものとして、取り扱われると、はい、これ分かりづらいと思うんですけれども、ね、ちょっと分かんなくても、D が×だなということで、E は丸で確定ということです。はい、総じて健康保険はまあまあ取れる、よく考えれば取れる問題であったかと思います。ではこれで健康保険択一式回答解説終了します。お疲れ様でした。